さもしもし、もしもし。アリバちゃん、元気ですか？はい、元気ですさ。久しぶりね。そうですね。今日何してますか？何もしてないよ。何がありますか？時間があったら、レナちゃんの家に遊びに行きませんか？私も何もしてないから。じゃあ、行きましょう。